はい、皆さんこんにちは、まゆです。背景がついて初めての動画かな。いいでしょう。これ布団カバーで即席で作ったんだけど、まあこういうね、背景もできたことだし手紙でも書こうかな。背景15の私へ。で、そっちの背景じゃないよ。なんちゃって。ということで、今回のお話はフライングホルモンで個人輸入しちゃう人について。はい、ということで、この間私 YouTube でネタ探しをしてたら、まあ元男の子系 YouTube の大先輩の方が、その個人輸入したホルモン剤のなんか翻訳方法みたいなのを動画にされてたんですよ。まあ一見してみると、まあこうね、タイ語で書かれてるやつわからないから、こういう動画あって助かるなっていう人はいると思うんだけど、正直言って私はフライングホルモンとか個人輸入って、まあ結局自己責任だし、まあ勝手にねやって、まあ自己責任だから絶対やるなとかは別に言わないけども、推奨したくないかな。推奨はしたくない。だから助長したくない。だから怖いんだよね、こういう風に動画撮ってても。あ、フライングホルモンしたくて、個人輸入できるんだって思っちゃった人が、そういうやり方とか調べちゃうのが怖いんだけど、だけど私は言っとく。推奨はしないよ。まあ別に自己責任だから、まあ無責任に勝手にやってとは言えないんだけど、だけど私はそういうね、元男の子さんの YouTube 動画見て、これちょっと助長しちゃってるよねみたいな、個人輸入でホルモン始めちゃう人これ出てきちゃうよねみたいなふうに思ったので、そういうやり方があったかとか思って、興味本位でもやっちゃう人が出てきて、後悔する人が増えてってっていうのを私嫌だなって思ったわけよ。で、そもそも私がなんでホルモンで個人輸入を推奨しないかっていうお話なんだけど、そもそも私って性転換するまで、まあ、戸籍が女性になるまで、個人輸入で薬買えちゃうのっていうぐらいの無知さでした。無知でした。情報もそんな分かんなかったし。で、まあフライングホルモンもしなかったね。だってホルモンなしでも、普通に女性として生活、ごめんね、これを言うとまた自慢ですかみたいな 自慢ですかみたいな風に思われちゃうんだけど、まあ私は難なく女性として生活、ホルモンなしでも生活できてたので、手術するよっていう風になって、じゃあ、ホルモン剤でなるべくこう女性ホルモンを安定させとかないといけないよねっていうので、ホルモン治療をしてたので。ホルモン治療ってめちゃめちゃバランスが重要なんだよね。主治医のもと頻度をこのぐらいにして、量をこのぐらいにしてっていうことで健康的で、なんとかこうバランスを保ててる。それでも私は辛い。それでも辛い。なのに勝手に自分の知識だけで個人輸入しちゃったりだとか、別に主治医の先生がいて、まだ診断書ないフライングだけど、でもどうしてもね、こう生物違和が抑えきれなくてっていうので、もしかしたらこう病院にかかられて、その治療してくれるお医者さんがもしかしたらあるのかもしれない。だけどお医者さんの方も多分そんなに推奨はしないと思うんだけど、まあそういう方もいらっしゃると思う。でもまだそっちの方がまだ安心だよね。主治医の先生のもとこういう量とか頻度とかをバランスとってくれるのでね。だけど個人輸入で自分でねしちゃうっていうのは、自らこう、だってまだね、もしかしたら今後気持ちが揺らいで、やっぱり私女じゃないわみたいな、やっぱりこんなことしてこれは間違いだったなんてね、後悔しても、もうホルモン剤ちょっとでも飲んじゃえば、もうとある説ではその精子卵子そういったので、まあなんかちょっと奇形が生まれるとか、そういうね、話もありますので、一度でもこうホルモンいじっちゃったら、ちょっと子供を持つことがこうにリスクがあるっていうことがありますし、
で後戻りができない、一度変わってしまったものは変わらないっていうのがね、あのホルモン剤だし、でもちろんこう不健康になっちゃうよ、体リスクがあるよ、病的な。だから私はね、自己責任で勝手にやってっていうことを軽はずみに無責任には言えないな。だから推奨はしないとは言っとく。だって結局わかんないからさ、個人個人どのくらいね辛い違和感を抱えてて、もう抑えきれなくなっててすがるような、これがないとダメっていう感じでなっちゃうのかな、わかんないんだけど、そこのらへんの気持ちは。病的にすがりたくなるのは仕方ないとは思うし、私にはわからない、そのフライングホルモンされてる人の気持ちがあると思うし、なのでこう強く、そんなやめなよ、もうちゃんとガイドラインに沿って体の治療 OK ってなったらちゃんと治療しなとは強くは言えんのよな。なかなか診断書もね、長い道のりだし、私はまあ短い道のりだったけど、私はちょっとね、ごめん、私の話をするとみんな何自分の話ばっかしてなんかアピールしてみたいな感じでまた言われちゃうんだけど、とりあえず私は結局自分本来の体で生きたいんでしょ、自分らしく生きたいんでしょ、じゃあ一番大事なのは健康だよねって思うわけで、ホルモンなんか頼らなくても私は普通に女性として生活できてたっていう風に言ったじゃないですか。それも私はね、体の治療はね最終段階だって、体をいじるのはものすごく大きなリスクが伴うことだから最終段階ですよ。ちょっと表情筋のトレーニングしてみるだとか、女性に見えるように所作を変えてみるだとか、あとメイクを頑張ってみるだとか、もっとあるじゃん、もっとすることあるんじゃない、いいよ別にやっても、だけど推奨はしない、リスクを負う前にやることがあるんじゃない、とは思うかな。だからね、悔しかったんだよ、そういう動画見て。私よりさ、チャンネル登録者も多いから、私は推奨したくないことを助長するような動画を上げてるわけだから、私はもどかしくなったよね、マジ私頑張んないとなって思った。私が言ってること間違ってるかな、 もしかしたら間違ってるって思う人もいると思うんだけど、別私は強く咎めるとかはしない、だって辛くて手に入れた薬なんだもんね、辛いから手に入れた薬なんだもんね。でも中には興味本位とか浅い知識で手に入れちゃって普及しちゃう人もいるよね。そういうの怖いよね、助長するのは良くないよね、そういう手があったかって思わせるのも良くないよね。私間違ってるかな、だから私も頑張らないとなって思いました。影響力もそれはね、自分で影響力持ってなんかもどかしくなったんだよ。私はこういう思いなのに、私よりチャンネル登録者の多くて視聴者の多い人が自分とはちょっとかけ離れた思想をなんかこう動画で発信してるって思って、なんかもうもどかしくなったんで、私はマジで天下取ります。ということで、私は同ジャンルで天下取りたいなと思ってる元男の子インフルエンサーです。ということで、この動画なるほどって思ったらぜひチャンネル登録、高評価、コメントで応援してください。 Twitter、Instagram、TikTok もやってます、ぜひフォローの方よろしくお願いします。概要欄に、ゲームチャンネル、謎のチャンネルあるので、チャンネル登録よろしくお願いします。1、2、3、4、5、また明日。